おはようございます。阿部義俊です。今回は絵描きと Apple Vision Pro ということについてちょっと話をしてみようと思います。ちなみに僕は Apple Vision Pro は買ってません。まだ使ったこともないので、他の人のサイトで使用感みたいなレビューを見ながらちょっと考えたことを話してみようかなと思います。花粉症で鼻声で申し訳ないです。っていうかね、花粉症だと思って参ったなと思いながら、今日一日過ごしてみたんですけど、風邪をひいている可能性もちょっと関節が痛くなってきたり、微熱があったりして、ただ単に風邪をひいてるだけっていう気がしてきちゃったんですけど、そんなこんなでちょっとコーヒーを入れながら話をしようと思います。ちなみに手帳にざっくり原稿を書いてみたんですけど、前半部分だけ書いて後半どういう結論にするかについてはまだ全く頭の中に、できていません。自分は原稿を書いてしまうとその原稿をすごい硬い喋り方で読み上げるだけになってしまって、だからそれが聞きやすくて上手ないいプレゼンみたいな感じの人もいるんだけど、自分はそれが全くダメなタイプで、今思いついて自分が気持ちが乗って喋ってないと本当のことじゃないような気がしちゃって、本当じゃないって言ったらちょっとおかしいか、でも自分の言葉ではないような気がして、ちなみにもうデカフェです。朝からコーヒー飲みすぎちゃった。絵描きと Apple Vision Pro という題材でちょっと話をしてみようと思います。何の話かっていうと、ヘッドセットで絵を描く未来とかが来るのかなっていうことについて考えてみようと思います。ドリキンさんというガジェット系のというか散財系の、有名な YouTuber の方が Apple Vision Pro、買ってサンフランシスコに今いるのかなで使っているわけですけど、それでその中でダヴィンチリゾルブとかで動画の編集ぐらいはApple Vision Pro に MacBook Pro がつないで中でモニターがいらない環境で、割と込み入った作業が普通にできる時代が来たということで、その前のメタクエストが Facebook じゃないやメタのヘッドセットとかでもいろいろ実験されていたみたいですけど、 Apple Vision Pro でヘッドセットとしての完成度が一段上がったんで、それでそういう時代が来たというようなことを言われていて、自分はその時にすごいなと思ったのは 4K の解像度の画像2枚で立体視の人間の視界を、作ってるわけだけど、そうするとただ MacBook Pro の画面とかよりは解像度が高いということになりますよね。あれ横2800とかそんなもんなんで。それを考えると視界の中に昔の見た SF 映画みたいにウィンドウがいくつも開いていくつもアプリケーションが立ち上がって作業ができる、だからダヴィンチリゾルブぐらいであればもう余裕で編集の作業ができるということで、その延長線上で例えば液タブを例えばつないだらもう Apple Vision Pro の、この中にあるモニターにここでこうやって絵を描いて実際にここに絵が描けるんであれば、それこそモニターいらないわけですよね。MacBook なり何なりが必要になるのでものすごいコンパクトではないですけど、あと液タブも必要なんで、液タブに相当するものが例えば iPad とかで代用を聞いたら、それはそれでまた一段コンパクトになりますけど、そう思った時に、Apple Vision Pro に関してはやっぱりちょっとまだとても買えないので、今回は買わずに見送りになると思うんですよ。でただ何のかなって今のここの仕事場の家賃とかを考えたら、もしApple Vision Pro でこのヘッドセットの中で自宅でここの仕事場で作業するのと同じようなマルチモニター、自分の部屋とかにあんまり仕事のためのスペースを取ることができなかったんだけど、それでこっちに仕事場を構えたわけだけど、それが必要ないようなぐらいの快適さがこのApple Vision Pro にあるんであれば、ここの仕事場引き払っちゃうことができれば、例えばここの家賃の1年分もしないでApple Vision Pro が買えちゃうわけですよ。そう考えるとむしろ Apple Vision Pro を買った方が得なのかみたいなことを買う言い訳みたいですけど、買わないですよ。さすがに今回は買わないんだけど、そんなことを思ったりして、昔からちょこちょことイラストレーターで有名な方で楊清水さんとかが確か何度かツイートで見たことがあって、やっぱりヘッドマウントディスプレイの中で作業でき、あれは何だろうな、そういう未来予想図みたいな話をしてたんだが、実際に自分でヘッドマウントディスプレイ買ってそういう環境にしてるんだかちょっと忘れちゃいましたけど、そんなこと話してる人もいたりして、でそれに相当するものが画面の解像度とか色再現性がめちゃくちゃ高い、デバイスが出たわけじゃないですか。だからできんじゃないかなっていう気がしてきて、で実際にそれやったらどうなるだろうっていうのを今実機がないので頭の中で空想して、
なんか利点とか不便な点がどんなことがあるかなっていうのをちょっとシミュレーションしてみようと思って、画面に関してはめちゃくちゃ綺麗なんで、なんかあんまり問題なさそうなんですよね。色のズレとかがイラスト描く上ではすごく気になるところなんだけど、実はその Apple Vision Pro の方が色が安定するんじゃないかって気もするんですよね。パソコンのモニターとかってこの部屋の置かれてる環境とか部屋の明かりの白さの度合いみたいなものとかに引っ張られるじゃないですか。なので、印刷物出す時とかの色光のチェックとかも実際にここのライトだから、なるべく炎色性の高いライトとか部屋に置いて、なるべくニュートラルな状態で色見られるようにってことを気にしてはいますけど、そうは言っても限度があるっていうか、それに比べてあとはモニターに何か反射しちゃっていたりとか、そういうパソコンのモニターってみんなベストな環境じゃないじゃないですか。それに比べるとヘッドマウントディスプレイ Apple Vision Pro だとかぶっちゃえば完全にみんな同じような環境になるわけで、例えばこれが普及してくると Apple Vision Pro 内でお互いに色合わせとかをすると、その部屋の環境みたいなものに引っ張られないで、お互いに間違いなく同じ画像を表示したら同じ色に見えてるみたいな状況が作れるかもしれなくて、でそんなことを考えてみると、意外と解像度とか色の再現性に関しては Apple Vision Pro でかなりもう問題ないレベルに来てるんじゃないかなっていう、気がします。でキーボードの使った作業みたいなものはなんかだいぶバーチャルキーボードじゃなくてなんか物理のキーボードを確かつなげるはずで、そういうものも含めてやったら全然なんか大丈夫みたいなんで、ダヴィンチの編集が全くストレスなくできるってことであれば、そういう作業はおおむね大丈夫なんでしょうね。絵を描く作業の中でも例えば僕の作業でいうと、今はだから鉛筆で下絵を描いてスキャンして、パソコンで色を塗ってクリップスタジオで主に色を塗って、で最後仕上げはフォトショップとかで色の調整するんだけど、フォトショップの色調整のところとかは液タブが手元になくても作業自体はできるんですよね。筆で何かを描く作業がほとんどなくて色の調整ばっかりになるんで、そうするとちょっと修正したい部分塗ったりするか、だから完全にマウスだけで全部の作業が完結するわけじゃないけど、でもほぼほぼ色調整とかだったらマウスとキーボードだけでやってる作業の領域もあるんで、そういうところに関して言うと Apple Vision Pro だけでもできるかもしれないですよね。あとはApple Vision Pro にだから僕が期待しているのは集中できる環境が作れるかで、だからここに仕事場構えたのもやっぱ子供2人になって落ち着いて何か考え事ができる環境っていうのが作れなくて、やっぱ物語を特に考える時に自分は誰もいない場所でじーっと考え込んでないと何も作れないタイプなんでもう賑やかで幸せでいいことなんですけども、子供2人いるとやっぱり家で物語を作るって作業本当できなくなって、なのでここにいることがありがたかったわけですけど、そういう作業がもしかすると Apple Vision Pro みたいなものでなんかうまく一人の空間みたいなものが作ることができたら、自宅にいてでもちょっと今集中するからねって言ってそれかぶって作業するみたいなことができるんだったらちょっといいかなという気がしたんですよ。ただだから使う時はね、自分の部屋が、そのうち子供の部屋になっちゃいそうですけど、あるんでそこに引っ込んでちょっと作業するからねって言って、作業することになると思うんですけど、だけどそうだな、なんかそういうふうにして周りから家族いる時に一人の世界に閉じこもるみたいな態度を取ることが周りから見た時にどうだろうみたいなことをちょっと気にしちゃうんで、それがどうかなっていうことと、結局例えばリビングでちょっと作業したいから今だけちょっとこれをかぶるなみたいなことをやったとしても、画面で例えば真っ暗な空間にモニターだけ絵を描くキャンバスだけがあるみたいな状況を作れたら集中できるんじゃないかなと思ったけど、やっぱ自分の家の中だったらやっぱバタバタと物音するし、周りに人がいるって思ってる中で仮にバーチャルに閉じこもった空間を作ったとしてもやっぱ集中はできないような気がしますね。やってみないと分かんないですけど、集中できすぎちゃっても怖いし、なので何のかんの言ってやっぱりこういう物理的に隔離された場所っていうかこもれる空間みたいなものが、自分の場合はですけど結局やっぱり必要かなっていう気はしました。あとはただここで作業してるとしても例えば気分転換みたいなことはちょっとできるかもしれないですよね。森の中とかに、いるような感じにすることで気分変えるみたいなことはできるかもしれないけど、ただそれだけだったら Apple Vision Pro を買う理由には全然ならなくて、いずれめちゃくちゃ安くなったらそういうものもあってもいいかなと思うけど、外工事の音がめちゃくちゃうるさくてこれで撮ってるから大丈夫かなと思うんだけど、なんかちょっと大丈夫かな。あとはタブレット自体がだからこの辺からが本題ですよね。タブレット自体が Apple Vision Pro に対応してんのかっていう問題と、結局でかい液タブが必要ってことになっちゃったらモニターがなくなったとしてもあんまり作業環境がコンパクトにならなくて
変わんないような気もして、なんていうかモニターはだからその Apple Vision Pro にしたらモニター自体はなくても大丈夫になるわけじゃないですか。だけど絵を描くのに関してそうだな、なんか人によりけりなんですよね。もうほとんどの人が 12.9 インチの iPad Pro で絵を描いていて全くその問題ないんですよね。僕の場合はなんか狭さがなんかぐらいのタブレットで作業していた時期がだいぶあるんで、今更なんだって話ですけど、なんかうまくなじまなくて1年2年ぐらい必死にiPad Pro だけで作業ができるみたいな環境を目指した時期があったんですけど、それこそ上の子がまだちっちゃかった頃だから、10年でももう10年近く前か、67年前か、早いもんですね。とかに iPad Pro だけで作業するんじゃみたいなことを息巻いていた時期が、あったんですけど、結局ここで仕事場を構えて22インチかのシンティックワコムの液晶タブレットを買って、やっぱり僕に関して言うとそのある程度物理的な大きさのタブレットが必要で、なんかこの大きなストロークがないとなんだろうペンのコントロールがものすごく下手なんで、ちっちゃい、画面だとうまく描けなくて、じゃあ拡大すりゃいいじゃんって言うと拡大すると今度全体のバランス感がうまく取れなかったりして、じゃあ拡大と縮小行ったり来たりしながら描けばいいじゃんって言うとなんかそれも作業効率がめちゃくちゃ悪かったりして、だから複数のモニターに、拡大した、画面で作業しながら引いた絵を別に表示してそれを交互に見ながら作業するみたいなことになっていくわけですけど、とはいえ結局液タブがなければ作業できないとすると、僕の場合だから場所が小さくコンパクトになるっていうメリットはちょっとあるけど、いわゆるなんかモニターレスになったら Apple Vision Pro と MacBook を持ち歩いたらどこでも仕事がフルな環境で仕事ができるみたいな状況にはちょっとならなくて、そのあたりがもしかするとだから iPad で今作業するのにもうちょっと慣れたら iPad と例えば Apple Vision Pro みたいな、今iPad つないで iPad だけでその作業できるのかどうかちょっと分かんないですけど、多分できないかなまだ。でもいずれそうなると思うんですよ。だから iPad の画像を Apple Vision Pro に出して iPad でクリスタなり、今 Photoshop はちょっとパソコン版とは大きく性能の差があってまだ実用レベルじゃない感じですけど、そういう画像処理のソフトを立ち上げて Apple Vision Pro だけでその作業できるみたいな環境が人によっては可能性としてはありますよね。僕は多分不可能ではないけど、結局今ここで仕事場を構えてるのもやっぱりちょっと大きめの液タブがないとダメだわと思ったからで、ただ、あとはもう一個の可能性としてほどほどの、例えばだからこんぐらいの大きさの、これはなんだろう静電気を除去するボードですけど、それはどうでもいいんですけど、液タブじゃなくて板タブ、画面が映らなくて座標だけ拾ってくれるやつだから、トラックパッドにペンがついてるみたいなことですよ。に板タブでモニターはApple Vision Pro のそのバーチャルなモニターで、この板タブの上でそのスタイラスでこうやって丸書いたら Apple Vision Pro 内のモニターで丸が書けるみたいな状況になれば、液タブじゃなければ作業領域がちょっとちっちゃくても、ここでの作業が小さくてもモニターの方の絵はでかいじゃないですか。そうするとここの動き自体は小さくても大丈夫な可能性もあって、でっかい画面に全体を映しながら細部を書き込むっていう作業がここでできるかもしれないじゃないですか。そうするともしかするとこんぐらいの板タブと MacBook Air とかその軽いパソコンと Apple Vision Pro でどこでも仕事場に匹敵する環境を作るみたいなことができるかもしれないですよね。僕はだからもともとは液タブがなかった時代にはこういう板で画像が映らない座標だけ拾ってくれるこういうタブレットにこういうふうに書いて、ここで書くと目の前のパソコンのモニターの方で絵が描けると。だから手元はこうなんだけど目は手元じゃなくて画面の方を見てるっていうその描き方でずっと絵を描いてたわけですよ。でその頃はやっぱり僕はそこで線画を描くことはできなくて、慣れてる人は全然それで線画描けてたんですね。僕はダメでどうしてもずれちゃうんで、色塗りだけはそれでやっていて、でその後で液タブが出て液タブに移行したわけですけど、で液タブだったら線が引けるようになって、それで漫画に関してはほぼフルデジタルに移行して、イラストはまだ鉛筆で線画を描いてっていうことをやっていて、また今ちょっと漫画もどっかちょっとアナログの要素を増やそうかなと思ってますけど、それはちょっと横に置いて、板タブから液晶タブレットに変わった時に全体的に作業効率は上がったんだけど、下がった部分もあって、それは物理的に絵を描くとか文字を書く時もそうなんだけど、自分の手で自分の絵を隠しちゃうっていう問題があって、
人間というなんかこう生き物の物理的な制約ですけど、今こうして、例えばその手帳にペンで何か絵を描くって、なった時でもそうなんだけど、今も言ったけど自分の手で自分の絵が隠れてるんですよね。俺が板タブレットで絵を描いてた時にはモニターを見てるんで自分の手はないじゃないですか。でそれが実は作業効率がすごく良かったんですよ。常に全体が見渡せてて、手で描いてる時は手で常に絵が半分隠れてるんで、全体見ようと思ったらちょっと手どけなきゃいけなくて、なんだろう、この一手間なんだけど、でも細かくチェックし、要するに描いてる時はチェックができない。でチェックしたと思ったら描けないっていう状態じゃないですか。これがだからその板タブで絵を描いてた時は、その僕の場合塗りが主だったから、そのデッサンの修正みたいなものにと並行してやったわけじゃないけど、でもやっぱり描いてる時に常にそのストレスなく全体を見渡しながら作業ができてたんで、液タブになってからちょっと戸惑ったというか、なんか物理的に絵を描いてた頃に戻ったっていう感じですけど、利点が1個なくなったなっていう感じはしたんですよ。でもしかするとだから Apple Vision Pro とこの板タブレットみたいな組み合わせで絵が描けるとしたら、もしかしたら要するに自分の手は表示しないで、この例えばペンだけ表示するとか、あるいはペン先だけ表示するとか、あるいはそのカーソルだけ表示するとか、なんか自由に選べればいいと思うんですけど、であるいは自分の手の輪郭だけ表示してなんか透明にするとかね、なんかやり方いくらでもあると思うんだけど、そんな感じで絵を極力隠さずにその作業ができるかもしれなくて、それはできたらちょっと試してみたいですね。それでなおかつだから昔僕は板タブではその線画は描けなかったんだけど、もしかすると Apple Vision Pro とかだとどうだろうな、物理的なモニターよりもよりちょっとデリケートな操作はその物理的なものの方が確実な気がするんで、ただアップルの製品のその辺のその自然な使い勝手みたいなところの追い込みっていうか、完成度が非常に高いので、その辺がもし現実世界で液タブで絵を描くよりもApple Vision Pro とこういう板タブレットで描く方が手で絵を隠さないで済む分作業効率が高いよみたいなことになったら、ちょっと一気にその Apple Vision Pro で絵を描くみたいなことがその明確に利点が出てくれたら、ちょっとなんか移行するきっかけになるっていうか、そうですねかなとちょっと思ったりしました。で思いつくままにバーッと喋ると大体そんな感じなんだけど、結果的に言うとだから僕はその当分はなんか次世代かその次の世代かで値段がある程度下がることと、あれです、重量がもうちょっと軽くなってくんないと、おそらく他の方も言ってたけどつけっぱなしで作業するのはもう2時間ぐらいが限界みたいなことを言ってる人がいたかな。なんか外して休憩をうまく取りながらやったら1日作業することはできるかもしれないけどって言ったけど、それもだからだいぶ無理しながらってことになりますよね。毎日僕は絵を描くんで、毎日のやばい今止まっていたかも、あるいはいいや、なのでなんだっけ、このデカフェはなんか随分なんか酸味が出過ぎたな。なのでだから軽くなってくれて値段が下がったら買いたいかなっていうのが今のところの評価かな。ただ板タブレットで絵を描いたらどうなるかについてはちょっと試してみたいんで、どっかで試せる機会があったら試してみようかなとは思ってます。あるいはだからその板タブ持っている絵描きの人で Apple Vision Pro 買った人がいたらちょっとぜひ試してみてほしいですね。いやそもそも対応してるのかどうかが分かんないですけどね。板タブレットもだから液タブが一般にバーッと普及してきたんで、なんかだいぶ製品自体は少なくなってるけど、多分まだどっかにワコムとかも出してるとは思うんで、そんなのがあったら普通に液タブでその板タブモードというか画面消せばいいんですけどかな。そんな感じで、ただだから紙からデジタルに移行した時期が20何年前か30年ぐらい前にあったわけじゃないですか。でそれからみんなずっとデジタルへの移行が進んできて、パソコンの画面の中で絵を描くってことがもう当たり前になって、今はだから僕の若い頃、僕の若い頃はって言ったらもうおじいちゃんですよね。でも僕も52なんで、自分の20代の頃に、パソコンで絵を描くってことが初めて一般的に始まって、フォトショップとかにだから僕がフォトショップ使い始めた頃にはまだだからレイヤー機能がなくて、フォトショップの 2.5 かなんかだったんでずっと紙から物理からそのデジタルへの移行が続いていったわけじゃないですか。でもデジタルに移行しても物理的なモニターはあったわけじゃないですか。で今度完全にバーチャルの方に移行して、今僕は板タブレットって話をしたけど、別に板が存在しなくても Apple Pencil だけで何でもない机の上をコツコツやるだけで座標をきちんと拾ってくれれば全く問題ないわけで、
どっか最初に四隅だけこう設定しといてこのエリアでみたいなことをやれば、それこそ平らな板があればどこでも、そうですよね、最後にいいことも言ってた、そうだよ、平らな板があればどこでもそこが板タブにできるみたいな機能がついてくれれば、Apple Pencil のなんか Apple Vision Pro 版みたいなやつが出てくれて、そうすれば板タブ持ち歩く必要もなくて、それこそ Apple Vision Pro 単体で、もしくはとパソコンで将来的には多分 Apple Vision Pro のそのプロセッサーの性能があとちょっと上がって、iOS が中で動くフルに動くぐらいになれば、今ちょっと Apple Vision Pro の仕様ちゃんと調べてないよね、いい加減に喋っちゃってるけど、クリップスタジオとかが普通に動くようになれば、ペン1本と Apple Vision Pro 持ち歩くだけでどこでも作業空間にできて、平らな板が例えばここの机みたいにちょい片付けたらめちゃくちゃ広くできるわけじゃないですか。それこそ22インチの僕の液タブのその倍以上の広さがここに確保できるわけじゃないですか。そこででっかくこう手を動かして絵を描いたって、でここに100インチのモニターを表示して、そこで絵を描いて、しかも手で自分の絵を隠すこともないというような、あるいは拡大縮小みたいなものをこれでひょいひょいってやったらできるみたいなところで、自由自在な空間で絵を描くみたいなことはできるかもしれなくて、そうなってくると完全にこのヘッドマウントディスプレイで絵を描くみたいなことが、むしろ今度どんどん液タブとかパソコンのモニターみたいなところをみんながどんどんやめていって、もうこれ1個で済むぜみたいな時代が来るのかもしれないですね。で Apple Vision Pro 自体はモニターとしての性能が高いっていうか、このリアルのその 3D の空間の中の映像のレベルが格段に上がったせいで、動画の編集みたいな作業は、動画の編集をやろうと思ったらその動画のプレビューの画面がその視界いっぱいに広げてるわけじゃなくて、こんぐらいの画面で他に例えばいくつかウィンドウを表示するわけじゃないですか。その中のちっちゃなこのプレビューのウィンドウが綺麗に見えててくれないと、さすがにその編集ストレスたまると思うんですよ。それがあんまりストレスなくできてるよという状態になってるわけで、一個大きな階段を越えて次のステップに来てるなっていう感じはすごくしますね。であと次に自分の思い描く未来としては Apple Pencil の進化版1本とこれだけで絵が描けますよみたいな時代が来るといいなっていうか、僕自身は今頃になって急に先祖返りみたいに万年筆とか、これはパーカーのフィフスっていうペンですけど、万年筆とか手帳とかが急に好きになっちゃって、水彩の絵の具とかコピックとかを今頃買い始めて面白いって言ってるような時代に逆行してしまってますけど、でもそれはそれとしてガジェットとか新しい技術は好きなんで、そういう未来が来ると面白いのかなと思います。面白いのかなっていうかね、年だなと思うのは、だからそういうのにキャッチアップしていくっていうか、ついていくのがだんだん大きなエネルギーがいるようになって、どっちかっていうと新しいものに慣れるために膨大な時間を使うぐらいだったら、残された時間を手慣れている作業を突き詰めていく方に回した方がいいんじゃないかみたいな、この人生の終わりに向かっての計算みたいなものが頭をよぎるようになってしまって、それは正しいと思うんだけど、でももうちょっと悪あがきしたいなと思うので、新しいその技術に対してニコニコとついていきたいなと思ってはいますということでした。そうですね、どうですかね、そういうヘッドセットとApple Pencil 進化版みたいなやつだけで絵が描ける時代になった時にそういうのをやってみたいと思うでしょうか。絵を描いてる人とか、ちょっとあるいはだから僕はそう思うんだけど、そうじゃない別なこういう進化が来るんじゃないかみたいなアイデアとかあったら、ぜひコメントでいただけると嬉しいです。だいぶ長々喋った気がしますけど、お付き合いいただきありがとうございました。完全に雑談でしたがということでした。ここ美容師女子画法というチャンネルの方では、こんな感じで何かと絵に関する話みたいな感じで、絵に関する話とか、あるいは実際に自分が絵を描いてみたりとか、ツールを使うやり方を説明したりとか、そんなようなことをやっていこうと思っています。チャンネル登録いいねなどしていただけると励みになります。ありがとうございました。ではでは、はい。